朝ゆっくりできていいね。そうやね。いつもだったらもう電車の中だもんね。こっちゃんの猫砂の音が。ワイルドこっちを。ダメだわ。はい、ここがパパの仕事部屋です。はい、ここはですね、物置部屋でめっちゃ狭いんですけれども、和室からデスクとか持ってきて、今やってます。うん、そうね、もともと仕事部屋っていうのがなかったからね、仕方ないんだよね。うん、ね、和室の後ね、子供たちの声とかね、よく聞こえてたし、うん、まあ、こっちゃんもね、入ってこようとするからね、うん、なんで、ちょっと端っこの部屋に来てます。うん、ごめんね、狭い部屋だけど、うん、でもね、静かでね、うん、集中しやすくていいよ。うん、うん、パパ頑張ってください。はい、じゃあ、お仕事に行ってきます。はい。すごい、うん、なんかめっちゃ健康的だね。真面目に作った。ありがとう。なかなか毎日これは無理だけど、うん、はい、どうぞ。いただきます。こんちゃん、こんちゃん、こんちゃん。なんかね、うん、一緒にすっちゃんが入ってきてさ、うん、面白かった、ね、一回通りに部屋から出てきたらさ、うん、すっちゃんが、うん、こっちゃんの抱きかかえてパパの方に持ってきてくれてさ、うん、もふもふしていいよみたいな感じで、もふもふして癒された。かわいい、うん、昼頑張ったけど夜がしっすよ。なんですって。あれで夜が逆転いただけ。で、うちにタケノコ置いてあって、わ、なんだこのタケノコと思ったら、お父さんがどうやら置いていってくれたらしい。なんとも色も好きな、食べれる。タケノコ食べれるんだ。ゆっくりしてますね。うん。お、パパ、ニュースのチェック？うん、YouTube 見よう。あ、YouTube がいい。うん。うん。うん。もう子供たちが遊んでほしそうに待っております。早くパパ、お茶を飲み終われと待っております。遊びたい。うん、まだ30分弱ぐらいはあるね。うん。お、パパ遊んでくれるそうです。うん、じゃあ歯磨いたらね。おぺぺ。え、なに？なんか、いいのや。この前やってたやつか、雑草で作る。かっこいい。面白い。靴がおかしい、靴こいつ。うん、いや、むしろこれ話だな。おぶべは何を追求してるの。今日早めにご飯にしようか。お願いします。うちの会社明日から全員リモートや。うん、まあでもリモートができる会社が良かったね。すごい、みんなあっという間にね、うん、もうウェブ会議に
適応しててさ、うん、そこから、うん、2ヶ月前まではさ、うん、ね、まさかこんな状況になるかっていう、うん、さ、読み込みが早いね、うんうん、1人2人しかリモートしてなかったもんね、うん、いや、その適応できる人材は揃ってるから良かったんだよね。やっぱさ、1人暮らしの人とかさ、何にも言うわけや。じゃあまだ家族でね、誰か話されてることに言うけどさ、明日は本当だったら入学式やったよね。でも入学式が中止になって、でも入学手続きにだけは行かない感じよ。だけど、うん、午前中ちょっとおらん時間がある。ママ一人で学校行ってくる。でその時間にもし何かあったらもうパパ使うわけ。本当はパパ仕事中はパパの部屋当てたらいかんけど、ママがおらんでどうしても困るときはパパをやって早く普通の生活に戻りたい。でもずっと家の方が好き。家が好きでよかった。家がさ、ほんと地獄の家やったらさ、地獄の日々やね。家のお母さんがめっちゃ怖いとかだったらどうする。マジなぁ、ベキョン、バキョン。そんなお母さんやったらどうする。まあ、あっちゃんの母さんさ、ほんと優しいもんね。さっきよかったよね。あちゃん、すーちゃんのお母さんってさ、いや、あっちゃん宿題しなくても死なさい。何その顔。あの、何するんですか。謎のコミュニケーション。謎コミュ。何これ。うん。酒のつまみを食べ始めた。こら、君たちもリングフィットをしなさい。わかった。じゃあコンテン貸して。いいぞ。こっちゃんがやってるよ。わかった、ママが一緒にやっちゃう。もうチミたちがやらないから、こっちゃんがやってる。はいっしょ。あーじゃあ運動不足をこれで解消しています。いや近づいてきてる。こういうこと。え、これ何の動画。カチカチ動画、モフモフ動画。パパの一日なんですけど。お風呂行ってらっしゃーい。いやーい。何かいるよ。こっちゃん。こっちゃんじゃないよ。音声だけ撮っております。これやめろじゃあ、自分かかったんだけど。肩凝ってる？超凝ってる。うん、慣れてきてめっちゃ気持ちいい。あ、あれがない。ネキテスやつやったーったのすごい部屋になってますけど、うん、いや物置部屋だからね、半分。そうだね。パパ今日も一日お疲れ様です。ちっこいなーす。おやすみ。